皆さんこんにちは。菅製作所工藤です。本日は薄膜における光の干渉について解説していきたいと思います。まずはじめにこちらの製膜サンプルをご覧ください。こちらは菅製作所の SSP1000 キュービックスパッタ装置でシリコン基板に酸化シリコンの膜を製膜しています。シリコン基板単品ではこのように銀色に見えます。また酸化シリコン自体は無色透明です。銀色のシリコン基板の上に透明な酸化シリコンを製膜するだけで何も色素を加えていないのにこのように色が見えてきます。とても不思議ですよね。実はこの現象、光が膜の表面と内部で干渉することで生まれてくるものなのです。この動画では薄膜干渉の仕組みとその応用について実例を交えながら詳しくお伝えします。ぜひ最後までご覧ください。では、薄膜干渉の概要について説明していきます。まず、薄膜について説明します。薄膜とは、数ナノメートルから数マイクロメートル程度の厚さを持つ薄い膜のことです。例えば、半導体製造のプロセスでスパッタリングや CVD を使って形成される酸化シリコンが代表的な例です。次に、光について説明します。光は波としての性質を持っていて、隣り合う山と山、または谷と谷の間隔のことを波長と呼びます。この波長が380ナノメートルから780ナノメートルの光が私たちの目に飛び込んできたときに光として感じることができます。この光のことを可視光と呼びます。紫は380から430、青は430から490、緑は490から550、黄色は550から590、橙色は590から640、赤は640から770ナノメーターとなります。紫外線と赤外線という言葉をよく聞くと思うんですけども、紫外線は380より短い、光のことを紫外線と呼びます。赤外線は770ナノメートルより長い波長のことを赤外線と呼んで、こちらは見えない領域になっています。また、波が触れる振れ幅のことを振幅と呼びます。振幅が大きければ大きいほど明るく見えます。波と波が重なり合うとき、強め合ったり逆に打ち消し合ったりする現象が干渉です。こちらの図のように、同じ波長、同じ位相の波が重なり合うと振幅が増加して明るく見えます。また、逆位相の波が干渉すると、このように振幅が小さくなり暗く見えます。身近な例で例えますと、光ではなく音の話になるのですが、ノイズキャンセリングイヤホンがあります。周囲の音をマイクで拾って逆位相にしてあげてぶつけてあげることでノイズキャンセリングを実現しています。波の干渉という意味合いでは同じ原理を用いています。それでは光の干渉について具体的な仕組みを説明します。こちらの図を見てください。一番最初にお見せしましたシリコン基板の上に酸化シリコンの薄膜を製膜した断面図だと考えてください。一番上が大気で屈折率が1、2番目の層が酸化シリコンで屈折率がおよそ 1.46、3番目の層がシリコン基板で屈折率がおよそ 3.88 と考えてください。光が酸化シリコン膜に入射すると、一部は酸化シリコンの膜の表面で反射し、残りは膜の内部に進みます。この光はシリコン基板の表面で再び反射し、酸化シリコン膜表面で反射した光と重なります。この時、酸化シリコンの膜圧 D に応じた光の通る距離、すなわち高度差による位相の遅れが生じます。この位相の遅れた光と酸化シリコン表面で反射した光が干渉し合い、強め合う色と弱め合う色が発生します。この干渉によってこちらの写真のような膜圧の違いによる色の違いが起こるのです。ここで重要なのは酸化シリコンが可視光の波長380から480ナノメートルに近い厚さの膜であるということです。可視光の光よりもっと短い数ナノメートルの薄い膜やもっと長い数十マイクロメートルの厚い膜になってくると位相の遅れの影響が少なくなり目視で識別できなくなります。
シャボン玉を見たときに虹色の色が見えてくるのも、この光の干渉によるものなんですけども、今後、シャボン玉の玉の中に虹色を見たときに、これは何ナノメートルなのかなと想像しながら見てみると、また違った楽しみ方もできるのではないでしょうか。それでは続いて、白膜干渉の応用例について紹介していきたいと思います。一つ目に、干渉色があります。こちらで説明しました白膜干渉による色の違いをそのまま装飾に活かすという応用例です。例えばなんですけども、車のマフラーでチタン製のマフラーというものがありますが、表面に青色の焼き色がついてすごくかっこいいデザインになっています。これはチタンを加熱することにより、表面に酸化チタンの白膜が形成されて、白膜干渉によって現れる色になっています。塗装による着色ではない発色方法なので、経年変化しづらいという特徴を持っています。二つ目に、反射防止コーティングがあります。メガネ、カメラのレンズ、ディスプレイなど、表面に白膜を施して反射を減少させる技術です。白膜干渉によって特定の波長の光の反射を最小限に抑えることができます。具体的な例としては、太陽光発電パネルの表面に白膜コーティングを施すことによって光の反射を減少させて光の吸収効率を向上させています。三つ目に膜圧測定があります。白膜干渉の原理を応用した膜圧測定方法としてエリプソメーターがあります。エリプソメーターは白膜を成膜した資料に光を入射させ、反射した光の状態から白膜の膜圧と屈折率を測定する方法です。最後にまとめです。白膜干渉は膜圧や屈折率を測定するための基本的な原理であると同時に、半導体や光学デバイスにも活用されています。酸化シリコン膜のような白膜では、光が波としての性能を示すことで、美しい色と高度な技術が生まれているのです。もしこの動画が役に立つと感じたら、いいねとチャンネル登録をよろしくお願いします。また次の動画で会いましょう。